悲しみの向こう、片柳宏。5月9日。いつも近くに。どこかに何か特別な幸せがあるわけではありません。日々の生活の中に喜びを見つけ出し、日々の生活そのものを楽しむことが幸せなのです。遠くに探しに行っても見つからないもの、いつもすぐ近くにあるもの、それが幸せなのです。